あ、3ヶ月ほど前に夢の島の方から転居されたということで、はい。これまでこのようなお小生と申請したことはないということですね。はい、承知いたしました。それではですね、今ちょっとお申し込みについて準備いたしますので、少々お待ちください。
こんにちは。はい、番号札3番の方でよろしかったでしょうか。はい、ではそちらにおかけください。はい、本日はマイクロチップの情報の更新ということでよろしかったでしょうか。はい、承知いたしました。それではですね、お客様の情報の確認をいたしますので、まずはお名前の方から、はい、お聞かせ願いますでしょうか。はい、キジトラ様ですね。はい、ご生年月日を、はい、西暦でお願いいたします。はい、はい、はい、ありがとうございます。今現在のお住まいなんですけれども、こちらで管理しているご情報は3丁目の裏路地の方となっているんですが、間違いないですか？あ、転居されている変わったということですね。承知いたしました。ではこちらも合わせて新しくマイクロチップの方にご情報を、はい、登録させていただきますので、はい、新しい住所をお聞かせ願いますでしょうか。はい、あ、4丁目の田中拓軒下。はい、はい、あ、じゃあ一度こちらで見ていただいて、ファックスの画面ですね。はい、こちらで、内容お間違いないでしょうか。はい、ではですね、今いただいたこちらの情報がマイクロチップの方に新しく更新して入る感じになりますので、はい、何かもし間違いなどありましたら、はい、すぐにお申し付けください。キジトラ様ですか？こちらのマイクロチップを入れたのは、生まれた時に保健所の方で、はい、結構前になりますね。19年くらい入れてらっしゃる感じなんですね。はい、そうなんです。去年ぐらいからですね、マイクロチップを入れて10年以上経っている方に全て交換の、はい、お願いをしておりまして、やはりちょっとチップの基盤が悪くなったことによって読み込みが、はい、不具合が出るというような声が寄せられましたので、はい、キジトラ様の方にもご連絡させていただいた次第でございます。で、チップを埋めるときはちょっとした手術で入れたかと思うんですけれども、生まれたばかりの時なのでおそらく記憶にはないかなと思うんですけれども、おそらくお母様と一緒に多分病院で、はい、入れていただいたのかなという感じですが、この情報の更新に関しましては一切そういうことはなく、特殊な機械でスキャンすることによって過去の情報を消して上から新しいご情報を入れさせていただくという簡単なものになってございますので、はい、お痛みなどそういうものは一切ありませんので、はい、ご心配なく、はい、でこちらも早速本日、はい、更新の手続きができるんですけれども、これから少々お時間いただきますが大丈夫でしょうか。はい、承知いたしました。それではですね、早速ではありますが、別室の方でですね、更新の、はい、機械などがご準備できておりますので、はい、私の方で一緒に、はい、そちらの部屋の方にご移動を願いますでしょうか。はい、恐れ入ります。はい、お
お足元気をつけてください。はい、ではですね、ちょっとこちらの、はい、前の方に立っていただいてもよろしいですか？はい、足元の方に、はい、テープが貼ってございますので、そこで、はい、ありがとうございます。はい、ではですね、情報の登録の際に必要になってまいりますので、まずキジトラ様の全身のお写真を、撮らせていただきたいんですけど、よろしいでしょうか？はい、ありがとうございます。では、ひとまずそのまま、はい、正面を向いて立っていただいててもよろしいでしょうか？はい、恐れ入ります。それではいきますよ。笑わなくて大丈夫です。はい、そのまんまでお願いします。はい、ではですね、次に斜め45度、はい、向いていただいて、はい、そちらの方で、はい、お願いいたします。はい、ありがとうございます。では反対斜め45度の方、はい、大丈夫でございます。いきますよ。はい、ありがとうございます。それでは最後にですね、後ろ姿の方と、申し訳ございません、あとお座りをしている状態の背中の部分のお写真も撮りたいので、はい、ひとまず反対向きに、はい、こちらに背を向けていただけますでしょうか？恐れ入ります。はい、ではそのままで、はい。はい、ではそのまま、お座りしていただいてよろしいですか？はい。はい、ありがとうございます。ちょっと確認いたしますね。データがすぐ送られているかと思いますので。はい、大丈夫でございます。じゃあこちらの写真を使わせていただきますね。はい、それではですね、次にですね、マイクロチップの、古い情報の、消去をさせていただきますので、またこちら正面向いていただいて、そのまま立った状態でもう少し後ろに下がっていただけますでしょうか？はい、大丈夫でございます。ではですね、私が今から機械を、はい、こちらからお当てしていきます。でちょっと光が出てもしかしたら眩しいかもしれないんですけれども、はい、痛みなどはございませんので、ちょっとそのまま、はい、よろしくお願いいたします。はい、ではですね、こちらの方でいきますね。ちなみに今マイクロチップが入っているのは首元のところでよろしかったでしょうか？はい、
しいですか？大丈夫ですか？はい、もう少しですので、はい、情報がちょっと残ってますね。はい、ちょっとこちらで一回情報の抹消ができているか確認いたしますね。名前ご住所、しはい、あ、はい、古い情報は、はい、今確認いたしましたら全て消えましたので、はい、はい、では最後にですね、新しい情報を、はい、入れていきますので、はい、またちょっとそのまま、はい、お立ちいただいててよろしいでしょうか？恐れ入ります。はい、はい、また少し眩しくなりますよ。大丈夫ですか？はい、失礼します。は
目線での記録になりますけれどもね。はい、はい、そうです。だからその方が見ていた景色、どんな風に感じていたのか、そういうことも全て、はい、見れますので。あ、そうですよ。ですからなんかすごいね、仲が悪くて飼い主様とすっごい嫌いだったりとか、そういう気持ちがあったりしますと、それも全て、はい、記録に残ってございますので、はい、全て分かってしまいますね。はい、でもキジトラ様は今は特に飼われてるわけではなく、一人で、はい、住まれてるということですもんね。はい、はい、ではこれで最後ですかね。はい、最後じゃあこの真ん中の光っている部分を見てください。はい、はい、お疲れ様でございました。ではですね、ちょっと再度情報がきちんと、はい、更新されているかを確認いたしますので、少々お待ちください。あ、大丈夫そうですね。はい、今私が、この機械でスキャンをしている時の映像などの記録が全て今、はい、映っておりますので、はい、間違いなく情報が更新できていると思います。はい、ではですね、こちらの方でご登録させていただきますので、はい、はい、もう本日から何か万が一マイクロチップを読み取るようなことがあったとしても、もう大丈夫でございます。はい、はい、最後にですね、本日記録を、はい、更新したということの証明書を発行いたしますので、1階の受付まで行っていただいて、はい、お支払いを済ませていただければ、はい、もうご帰宅していただいて、はい、大丈夫でございます。あ、はい、はい、はい、それではですね、以上になりますので、はい、